3時のドリル。時刻は3時を回りました。さあ、ここから番組を聞き始めたリスナーの皆さん、こんにちは。 SBS ラジオ午後ボラケパーソナリティ山田モンドです。さて、ここからは深く知るともっと面白い静岡トピックスを紐解いていく勉強のお時間、3時のドリルのコーナーです。毎日午後3時に一緒に学んでいきましょう。今日の先生はこの方、静岡新聞ニュースセンター市川雄一さんです。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いいたします。市川さん、今日のメッセージテーマが、はいはい、まだ不慣れですという。市川さん、なんかいろいろできちゃいそうな気がしますけど。僕もやっぱ古い人間なんで、最近静岡新聞でもそうなんですが、実は新聞記事って伝統的に縦書きじゃないですか、普通の本と一緒で、はい、だけど最近横書きの記事が増えてるんですよ。実は地方版なんかを見ていただくと、実はあの横にこう読ませるっていう記事を最近増やしていて、それなんか理由があるんですか？メリハリをつけるとかですね、レイアウト上その方が組みやすいとかっていう理由で、実は横書きの記事がね、こう地方版だからもうちょっと後ろの方にね、あ、その辺とかね、あると思う。あ、ここはね、こういうところですね。横書きじゃないですか。新聞見てますけど、この横書きになってますよね。はいはい、ありがとうございます。ちょっとやっぱ慣れないんですよね、僕。まだ自分ってこう作ってる立場でこんなこと言うのもなんなんですけど、やっぱ新聞っていうと縦ってイメージがやっぱあるんで、若い人たちはネットに慣れてると思うんで、ネットで全部横書きじゃないですか。見やすいのかもしれない。私たちが出してる静岡新聞デジタルも基本横書きで読ませるんですけど、そうやって言われたら、どうですか、モンさん、横と縦どっちが読みやすいですか？僕、すみません、横の方読みやすい。若いんですよ、それは。若さですね。若さですか？はい、これ世代だと思います。ジェネレーションギャップだと思うんですよ、これ。あ、そうですか。古い僕、まあそうですね、45以上ぐらいになるともう縦じゃないと読めないみたいな感じ。縦の方がいい、はい、まだ横の不慣れと、レイヤー作る側からしても不慣れだと、まあそうなんです、ね、いうことです、はい、で、ありがとうございます。初めて知りました、はい、さあ、そんな市川さんと一緒に取り上げていきましょう。今日の静岡トピックス、こちらでございます。今月2日、川勝平太知事が報道陣に対して、6月議会をもってこの職を辞そうと思っていると発言し、4期目の任期をおよそ1年残して辞職する意向を示しました。川勝知事はこの発言の前日に、新規採用職員への訓示で、県庁はシンクタンク、野菜を売るのとは違うなどと話して、職業差別との批判が殺到していました。市川さん、その川勝知事の辞職のニュース出た、はい、次の日かな、はいはい、ヤフーニュース1位から5位まで、はいはい、川勝知事のニュース独占してて、ちょっとびっくりしましたけどね。そうですね、もう先週の話になるんですけど、全国的に大炎上してました、ね、こんなに大炎上するんだなっていうぐらい、はい、あと全国の皆さんも注目、はいはいはい、している知事なんだなっていうのが、そうですね、改めて分かりましたよね。ただ一方で、今実は川勝知事の後継の話が今日の静岡新聞の一面なんかにも出てるんですけど、大村氏と鈴木、レームダックって言葉があるんですね、政治の世界では。一度この人が権力を手放すってなってくると、急速に力が弱まって、実は今川勝知事、4月の10日にも辞職願いを出すって話が今速報で流れてるんですけれども、もうどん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 次の話に行って、あっという間に川勝知事のことなんか誰も口にしなくなりそうそうな感じ。これがやっぱ政治の世界の怖さですよね。どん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 次の新しい、次っていう、これはやっぱり政治特有のあれですよね。一度やっぱ力を失ってくると、もうただ6月の機会まで、はい、やるということで、いや、それがね、だから明後日辞職をやめるっていうのが今そこで出てるんですよ。あ、そうなんですね。はい、6月の議会は待たずに、それが今の速報なのか。今の速報です。10日にも辞職願いを出し、その知事選を5月にやるっていう今話が浮上しているんで、まあ、これもどうなるか分かんないですけど、まあ、10日明後日も辞めるってことになれば、もうこれはもう急転直下です。本当ですね、本当に急転直下の話が今ちょうど飛び込んできた最新ニュースなんですが、はい、でございますけども、まあ、今日はね、ちょっとまあその、もう過去の人になりつつある川勝知事の
この、まあ、失言問題からの辞職の話をちょっと掘り下げてみようかなと思ってるんですけれども、はい、忘れないでねということですね。そうですね、はい。まあ、今回あの4月1日に行われた新規採用職員に向けた訓示での問題発言が引き金になったと、うん、まあ、これが本当になかなかひどい話で、まあ、県庁はシンクタンク、はい、まあ、これは、ね、よく言われる話なんですよね。結構県庁と現場がないんで、市役所とか町役場と違って、はい、だからいろんなことを考案するような立場にいるんでシンクタンクというふうに言われるんですが、うん、それを引き合いに出しましてですね、まあ、野菜を売ったり牛の世話をしたり、うん、あるいは物を作ったりとかということと違って、うん、基本的に皆さんは頭脳知性の高い方たちですということを、まあ、新規採用職員に向けて言ったと、うん、これはまあどう誰がどう聞いても職業差別ということで、まあ、大炎上して、これがまあ報じられるのをきっかけにどんどん湧き上がって最終的にまあ辞任をするってことになったんですが、うん、まあ、今回まあ、前はコシヒカリ発言に端を発する給与返上問題が去年あった時に、はい、僕はまあ、県議会に責任を転嫁しての返上問題だとして逆切れ返上という言葉を使わせてもらったんですが、今回は逆切れ辞任、逆切れ辞任というふうな言葉を使っている、うん、で1日に報じられた2日の夕方の囲み取材、はい、翌日の夕方に午後6時からだったんですけど、ここで、まあ、辞めますということを急遽突如、うん、まあ、県の職員にも誰にも言ってなかったらしいんですが、その辞意を表明してるんですが、その時切れた相手っていうのはマスコミだったんですね。でその時の、まあ、囲み取材の話を掘り下げてみますとですね、まあ、メディアハラスメントというのが今横行していると、はい、うん、でメディアの質の低下を感じるというメディア批判をその場で繰り広げたんですよね。で、まあ、今回の報道は切り取りだとして誤解曲解も甚だしいと憤慨してみせて、まあ、こういう風潮が美満していることに憂いを持っていると、うん、まあ、美満というのははびこるという意味なんですが、はい、で、まあ、その後に辞任を表明したと、まあ、だから自分の発言がことごとく曲解して報道されていることへの不満が辞職理由と受け取れるやり取りというのを2日の時点では知ったんですよね。まあ、最近でも磐田市の浜松市よりもともと文化が高かった発言や、男の子はお母さんに育てられる発言なんかで、まあいろんなこう叩かれまくっていたんで、まあ、そういったことがあったのかなと。まあ、その翌日の3日の臨時記者会見では一転してリニアについて区切りがついたことが、その辞職の第一の理由ということを挙げていたんですけど、まあ、これは任期途中で職を投げ出すことへの大義名分として、まあ、急遽こしらえたもので、まあ、辞任のきっかけはあくまで差別発言に対する知事に対する批判に耐えられなかったというのが真相だと僕は思ってます。それまでこうメディア批判っていうのはそこまで川勝知事してきてるイメージなかったんですか？そうですね、川勝知事はもともと学者出身の方なんで、やっぱり言論の自由ということに対してよく会見の場でもよくおっしゃっていて、言論の自由とかジャーナリズムの活動っていうのはものすごく大事なものだというふうに言って、はい、まあ、この実は囲み会見の場でもそんな発言をして、今まで一切触れてこなかったけれども、うん、最近はちょっと ひどすぎる的なことを言ってるんですね。やっぱりこう堪忍袋の尾が切れたというか、という、まあ、逆切れですね。逆切れなんですよ。じゃあやめるぞと。そうなんです。であとここでちょっとメディアに、まあ、席を置く、僕も末端に置く席を置く人間として言っとかなきゃいけないんですけど、はい、今回の差別発言が飛び出した、うん、新規採用職員の訓示が、まあ、1日4月1日に行われているんですが、はい、実はこれ翌日の朝刊に報じたのが読売新聞だけだったんですよ。知事が、まあ、辞任を表明した2日の囲み取材、今言っている囲み取材で、はい、まあ、県民から県庁に抗議が殺到してますよって記者に問われた時に、読売新聞の報道のせいだと思っていますってことというのがテレビとかでも流れたと思うんですが、はい、ここで読売新聞の名前を挙げているのは読売が最初に報じたからなんですね、うんうん、この問題を、まあ、読売はもう全国紙なんですけれども、静岡版という、まあ、静岡県内でしか読めない版で、まあ、小さく囲み記事みたいなもので実はこの問題を最初に報じた、はい、これが2日の朝刊のことなんですが、はい、実はこの、まあ、これ自戒を込めて言うんですが、この新規採用職員への訓示を取材していたのは読売だけではなくて、静岡新聞を含む新聞テレビ当然各紙が取材してたんですよ、はい、ただこの知事の問題発言を実はスルーしてしまっているんですよね。これ、はい、僕も実は、はい、論説委員長と橋本さんにも聞いたんですけど、はい、なぜスルーされたんですか、はい、うん、これね、なぜスルーしたかっていうと、うん、まあ実はまあ、前回のコシヒカリ発言2021年あった時も、はい、実はコシヒカリ発言の1週間後に初めて報じたという話を前このラジオでさせてもらったと思うんですが、うん、まあ
問題発言を取材しようとしてその場に取材に来ているわけじゃないっていうのがまず1点、はいはい、つまりこのなんか問題発言があるんじゃないかって言ってこう構えていたわけじゃなくて、例えば今回の訓示も22分あったんですよ、はい、結構長くて、まあ、いいことも結構言っているような訓示、うん、で今回の問題発言はその22分間ある中の10秒ほど、うん、その問題発言があったんですね、うん、だから集中して聞いていないと、まあ、スルーしてしまうことが、うん、まあ、あったりするんですよね、うんうん、まあ、社としてこれはだから静岡新聞以外の社の内実わからないんで、これはまあ報じるほどの問題発言ではないと社が判断した可能性もあると思うんですが、うん、ただ今回の問題発言で言えばちょっと悪質というか明らかな差別発言なんで、やはりそういうことではなくてなかなかみんなスルーしてしまったっていうのがまあ真相なんじゃないかなと思いますね。ただこれは結構大事なことで、まあ、こうやってこうスルーしてしまうと、知事がその切り取り批判っていうのをしてるんですよ、はい、今回の発言は切り取りだっていうことで、それこそその27分ある中の、はい、その10秒程度を切り取っただけだろうと言ってるんですね。そうなんですよ。この例えば今回読売しか最初は報じなかった、その後はもう静岡新聞はもちろん報じてるし、テレビも大々的に報じているんですが、はい、最初に一社しか報じていないじゃないか、うん、他の社はこの問題をこの問題、この発言について問題ないと判断したんじゃないのかって知事にちょっと言い訳をの余地を与えてしまう、はい、しまいかねないんですよね、はいはい、一社だけしか報道しないとか、はい、その意味では今回メディア側もちょっと反省しなければいけないとは思いますね。そうなんですね、市川さん、はい、そうなんです。まあ、切り取りっていうのは、うん、そもそも報道ってやっぱ切り取りなんですよ、全てをもう報道できるわけじゃないですし、うんうん、まあ、今回実は静岡新聞では4日付の朝刊でその訓示の全文を掲載してるんですけど、こういうことは本当に稀で、うん、基本的にはまあ一部を切り取って報道するっていうのがまあ報道のもので、まあ、全部報じられないと。ただいわゆる切り取り批判っていうのは切り取ることによって全体の意味を曲解すること、はい、これがいわゆるこうフェイクニュースに当たるという批判があるんですけど、基本的にメディアはこの批判と常に向き合っていて、まあ、正しい報道をするように心がけてはいるんで、まあ、だから今回の報道っていうのはまあ切り取りっていうのは当たらないとは思うんですけれども、まあ、メディア側にとってもちょっとこう反省すべきことがあったのかなというような気がしますね。僕は訓示全文読んでないんですけども、はい、当然ですけど前後があったとしてもあそこの部分はおかしいわけです、ね、はい、そうなんですよ。前後全然そんな話してないんで、例えばもうここメディアに規制はないっていうテーマで20分はしゃ、あ、メディアじゃない職業に規制はありませんよっていうテーマで20分話し続けていて、口が滑ったような発言が出たんだったら、まあ、まだ言ってることはわかるんですけど、そういうことでもなかったんで、という話ですね。ということですね、はい、まあ、今回のまあ辞任劇っていうのは完全に川勝知事の自滅と言えるものなんですけど、まあ、追い込んだのは県議会とメディアだったのかなっていうふうに思いますね。っていうのはもう県議会がコシヒカリ発言の責任を追及して2021年の段階で辞職勧告決議っていうのを可決してるんですよね、ましたよね。で給与未返上問題で去年不信任案、はい、不信任決議案を出して、これは一票差で否決されてるんですけれども、まあ、その後の会見で知事が今度間違うようなことをして人様に名誉をかければ辞職するという発言をしてるんですが、はい、この発言っていうのはもともとその2021年に辞職勧告決議を突きつけられてる身なんで、その趣旨でそういう発言をしてるんですよ、はい、知事は。つまり2021年のその辞職勧告決議がボディーブローのように効いていたということなんですよね。はあ、なるほど、はい、さらに言えば、まあ、そのマスコミによる包囲網っていう話になると、まあ、今度その間違えたら辞職するっていうのが、まあ、今回引き金の一つになったとされてるんですが、これは知事が自主的にした発言ではなくて、知事の定例会見でその記者がいろいろこう問い詰める中で知事から出てきた言葉なんですよね。さらにはなんていうんですか、その去年大炎上した給料未返上問題は僕このラジオで取り上げましたけども、はい、あれもまあ NHK の報道がなければ何も報道されなかった可能性もあるということで、はい、うん、まあ、マスコミ県議会の監視機能が知事を追い込んだ側面があったのかなとも思います、うん、でもう一つやっぱりそのリニア問題ということが今回川勝知事が理由に挙げてるんですけれども、うん、今回ネットとかでやっぱ静岡県民批判みたいなものもありましたよ。延期のニュースが出た途端、はい、X の方でもトレンドで静岡県民、はい、あと静岡県知事っていうのが上がりましたね。でよく僕が目にしたのは、静岡県民はなぜこんな川勝知事を選挙で勝たせていたんだ、うんうんうん、ありましたね、っていうもう4選もしてるんで、うん、はい、
なぜこんな知事をっていうことだ、参戦してるんで、うん、なんでこんな知事をっていうのを目にしたんですけど、うん、まあ、前回2021年の県知事選、私自身取材しましたけれども、川勝知事はリニア問題の最大の争点に自らしたんですよね、はい、大井川の水を守る川勝なのか、リニアを推進する自民党推薦の候補なのかという構図を川勝知事が作ったと、はい、うん、まあ、リニアって、まあ、科学技術の発展とか日本の交通体系を根本から変える国策ともいえる民間事業で、うん、まあ、夢もあるし、うん、日本がリニア技術で世界をリードしていくという夢もあるじゃないですか、うん、はい、まあ、そのためには、まあ、推進していかなくちゃいけない事業だとは思うんですけれども、うん、それと大井川の水を天秤にかけたときに、うん、何が大切なのかっていうことはやっぱ県民の判断って絶対分かれると思うんですよ、大井川の水が例えば枯れてしまったってことになれば、大井川流域の農家はもちろん水を利用する企業だってそこから立ち退かなきゃいけない、はい、じゃあ別の土地で同じように農業をやればいいじゃないかって言われる方もいるかもしれないですけど、それって乱暴な議論ですよね、ただ大井川の流域の人たちはリニアをやめろとまでは言わないけれども、うん、大井川の水を減らさないための方策をリニア事業者である JR 東海が科学的な裏付けを持って示してほしい、そういうやっぱ願いをずっと抱いていたんで、うん、まあ、そういう意味では川勝知事が大井川の水を守るっていうのが一定の評価を得ていたっていうのはよくわかるんですよね、はい、それがまあ争点の選挙だったと、うん、ただそのリニアに対する川勝知事の姿勢も最近ちょっとこう疑問符がつくようになってきていたというのが事実で、まあ会見で論理性を欠ける発言が目立つようになったり、まあ何よりこの最大の後ろ盾になっていた大井川流域の自治体の組長たち、市長や町長たちが川勝知事に対して疑問の声を公然と上げるようになっていたっていうのがあって、まあもともと大井川の水問題っていうのを第一義的に考えるのは県ではなくてその流域の自治体が最初に考えるべき話だし、今もう一つ問題になっている例えば南アルプスのトンネルを掘ることによって環境問題であるとか、残土をどこに置くか、これっていうのは南アルプスの土地を持っている静岡市の問題なんですよね、もともといわゆる大井川流域の自治体と静岡市の市長の心の行き違いがあって県が出てきて県が仕切るようになっているんですけれども、これからっていうのはやっぱり地元の自治体の意向を最優先にしてリニア問題を考えていくっていう風に切り替える時に来てるのかなとも思ってます、なるほど、はい、今日市川さんね、はい、川勝知事の中でざーっとお話ししていただきましたけども、最後にちょっとだけ、はいはい、じゃあ今後 の、 その川勝知事の流れだったりとか、また真逆の方に行くのかっていうところは、この大村さんと鈴木さん、鈴木康友、はいはい、元浜松市長、はい、どういう風になっていくんでしょうかね。今のところね2人が取り沙汰されてるんですけれども、2人はリニアに関しての考え方は、そんなに僕は変わらないのかなと思ってます。というのは、まあ、その是々非々ですよね。つまり是々非々、はい、だから、今までのようにその大井川の水をもういいからリニアどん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 通すっていう考えではないし、その、なんですか、大井川の水も大切だし、リニアも大切なんで、いろんな両方の意見を科学的論理的に考えながら進めていくっていうような、ちょっと多分玉虫色の主張になるんじゃないかな。あ、なるほど、お互いやっていくのかと思いますね。だからどっちなんだっていうような争点にはちょっとなりづらいかなとは気はしますね。ちょっとまたじゃあ、はい、次回以降でいいんですけども、市川さん、またここの大村さんと鈴木康友さんの話をちょっとまたしていただきたいなと思いますね。で、市川さん、 X の方でもねかなり多く反応をいただいております、はい、ちょっといいですか。はいはいはい、こちら青井さんからいただきました。川勝知事の言動に必要以上の悪意を植え付ける風潮は見ていてちょっと怖い、こういった意見もありますね。あ、なるほどなるほど。悪意っていうか、今回の例えば職業差別とされている発言なんかは、本当に全文を読んでいただく、または県が、公式ホームページで全部の動画をアップしているんで、見ていただくと、その悪意を切り取ったっていう、悪意を強調するっていうような発言とはちょっと違う。確かに、じゃあ22分間他では結構いいことも言ってるんですよ、だからそっちの方をむしろね、川勝知事いいこと言ってるんじゃないかって言った報道をするべきじゃないかっていう意見もあるとは思うんですが、やっぱ政治家は言葉が大切なんで、少しでもやっぱ差別的な発言をしてはいけないんですよね。うちの妻が見てて、はい、その発言だけだと、この人嫌われたいのかなっていう話もね、はい、してて、そういう風に捉えてしまうってこともありますね。タジーさんからね、知事云々の問題は他県の方に、批判されている県民ですね、県民として腹が立つと、だから他県の方にね
批判されることはちょっと腹が立つよって話もありますね。そうですね、うん、静岡の問題なんだからっていうところもね、その県民としてあるでしょうね。いろんな意見を寄せていただいてありがとうございます。また市川さんにね、解説していただこうと思います、はい、というわけで今日の先生は静岡新聞ニュースセンター市川雄一さんでした。ありがとうございました、はい、ありがとうございました。さあこのコーナー3時のドリル聞き直すことができます。 Spotify をはじめとした各配信サービスのポッドキャストにアーカイブが上がっておりますのでチェックしてみてください。今日の勉強はこれでおしまい。